では今回は、クアンタムカナンドラムのデモ版をプレイするぞ。金庫っぽいものが映し出されていますが、一体どんなゲームなのかのー。まあなんつうか、重力や時間の経過を操って、クリアを目指す作品での。おお。この装置を考えた博士曰く。おやおや。君たちが、被験者のササラ君とオネ君かね。っていうかよー。後ろでバンバン飛ばしとるのは何なんじゃ？ああ、あれはだね。ここのエリアでは、重力の研究をしていてね。強化ガラスに向かって段ボールを投げているけど、当然のごとく割ることは不可能だよね。まあ、軽そうじゃからのー。では、段ボールの重量を、くっそ重くしたらどうなるかな。おっとー、糸もたやすく割れおったのー。なので、こういった感じにクリアしていく作品なのですよ。なるほどのってことで、博士が割れてしまったので、こっからは助手である私が案内しますが、重量がくっそ重くなってる時はくっそ硬くもなっており、レーザーの影響を受けずに済むので、階段状にして先に進めたりするほか、重量を重くするのもあれば、当然のように重量を軽くして進む場所もあり、装置が起動している最中は、重い金庫が超軽くなるので、スイッチのある場所まで、楽々運べたりします。あと、冒頭で、ササラさんが言ってたように、時間の経過が変化するギミックもあるので、うまい具合に進みましょう。